皆様、本日はデジタル田園都市国家構想秋田発 DX フォーラムにお越しいただき誠にありがとうございます。本日司会を務めさせていただきます石田歩美と申します。どうぞよろしくお願いいたします。それではこのフォーラムの内容を簡単にご紹介いたします。このフォーラムはデジタル田園都市国家構想の実現に向け県内におけるデジタル化と DX の推進を図ることを目的としたものです。行います。講師は衆議院議員で前デジタル大臣を務められた牧島かれん様です。ここで牧島かれん様の経歴をご紹介いたします。牧島様は横浜双葉高校を卒業後国際キリスト教大学教養学部社会科学科を卒業、大学卒業後は渡米しジョージ・ワシントン大学ポリティカルマネジメント大学院を修了。その後国際キリスト教大学にて行政学にて博士号を取得。2012年初当選、2021年10月から2022年8月、当時閣内最年少で第2代デジタル大臣、行政改革・規制改革担当大臣を務められました。現在はデジタル社会推進本部幹事長、デジタルセキュリティに関する PT、プロジェクトチームの座長などを務められております。それでは牧島様、よろしくお願いいたします。皆様こんにちは。本日は秋田県から DX を推進するという思いで本当に多くの方にお集まりをいただいていることを心強く思っております。この秋田県にはデジ電応援団の皆さんも集われ、そして DX を推進するパワフルなメンバーがおられること、この会場に入る前にも実感をしております。私自身このデジ電への思い、今日皆様と共有させていただきたいと思っていますが、この後応援団や関係者の方々からより詳細にお話がパネルディスカッションなどを通じて皆様に伝えられると思います。さらにその後は今日聴衆で来てくださったお一人お一人が自らのアクションを考えてプレイヤーになってくださる、そのきっかけを秋田県の皆さんが知事はじめ作ってくださったこのチャンスをしっかりと生かしていきたいと思います。よって私の役割はおそらく総合的にまず全体像を皆さんにお伝えすることなのではないかなと思います。私自身はデジタル庁の生みの親の一人である平井卓也初代大臣の後を受け、デジ庁がちょうど1ヶ月目の時に大臣に就任しました。そしてあともう少しで1歳の誕生日が来るというところまでデジ庁の仲間と共に引っ張っていき、そして今の河野大臣にバトンタッチをしています。このデジ庁が作られるまでの物語の中には、菅総理が官房長官の時に私たち自民党のデジタル本部から提言をしたデジタル庁を作らないといけないと思うんです官房長官という思いがありました。官房長官として提言を受け止められた菅当時の官房長官が総理となる時の公約の中に掲げられて作られたのがデジ庁。その思いを共有すればデジ庁のこの誕生と皆さんはやはり深い関係があるのかなと思っています。今皆さんの中には DX このままうまく進むのかな、多少の不安はあるかもしれません。なんだか紐付け誤りというのもあるみたいだし、マイナ保険証大丈夫かなという報道も聞こえてきている。デジ庁この間の9月で2歳になりましたが、それを振り返るともうかなりのスピードであらゆることをやってきたというのが現場にいる者たちの気持ちだと思います。コロナの時にもっと日本はデジタル化を進めなければならない、なんで日本はデジタル先進国じゃないのか、もっとやらなきゃいけなかったじゃないかというお声を国民の皆さんからいただいたのが、それが出発点です。
だから急ピッチで遅れを取り戻すために、例えばデジタル先進国といわれるエストニアが20年かけてやることを2年でやっている、それぐらいのハイスピードで今動いています。でも不安がある。なぜなのか。今までやっていたやり方をデジタルに切り替えるときには、いろいろなこれまでのやり方のヒューマンエラーが表面に出てきます。表に浮き上がってきます。これを整理して DX を進めなければならない。これは企業でも自治体でも業務に携わっている方だったら、業務のあり方を改善しながら DX しなきゃいけないという中で実感されていることだと思いますので、まさにその同じことが日本国中の DX の中で起きているんだ、そんなふうに捉えていただきたいんです。もちろん当事者の方にとっては一件でも誤り、自分の中で発生しているものを見つけたら不安にもなるし心配にもなるし、どうしてこんなことになったんだろう、感じられる。だからしっかりと見直しをし、点検をし、すべて総点検をするところまでデジタル大臣が責任を持って行いますということを申し上げています。ただそのヒューマンエラーの割合、数というものを見るとだいぶ小さく収まったねと、エストニアの関係者の皆さんの言葉の中にもあります。じゃあなんで小さい数字で収めることができているのかといえば、それは日本がアナログ世界一だったからです。皆さんたちが一つ一つの仕事を丁寧に間違わないように行ってきたからです。人の手間をかけてダブルチェックをして、時には何倍もの人手を割きながらアナログで一生懸命仕事をしてきてくださったおかげでヒューマンエラーの数は少なかった。しかしこの仕事のやり方をこれからもずっと続けますか、続けられますかという問いが今私たちの目の前にあります。一つ、人口減少、少子高齢社会、人手不足、働き方改革、その中でアナログで一生懸命やってもそれでもヒューマンエラーは出るということを続けるのか、それともここに人の手をたっぷりかけたいよねと思っている仕事に人を振り分け、テクノロジーがやってくれるものは間違いのないようにテクノロジーに指示して仕事をしてもらうのか、何を私たちは選択をするのかという中で皆さんと一緒に DX という方向に進んでいきたいんです。デジレンだけではなくて、今日皆さんに少し心に留めていただきたいなと思っている言葉が他にもあります。一つはデジリン、もう一つはデジタル行財政改革です。デジリンの方から先にご紹介します。デジリンとデジデンというのは車の両輪で動かしてきました。デジリン、そこはアナログ規制をデジタルテクノロジーに置き換えていくというコンセプトで法改正をしたものです。法律の改正はすでに終わっています。その条項数1万条項チェックしました。私が大臣だった時、 G7 デジタル大臣会合議長国ドイツ、ここでこのデジリンのコンセプトを紹介した時、本当にやりきるつもりとドイツの大臣から言われました。これから新たに生み出す法律、または自治体だったら条例がテクノロジーとかデジタルをしっかりと考えたものになっているかをチェックする、未来志向の法律の作り方であれば、ドイツもデジタルチェックという考え方でやっているし、真似することは簡単なんです。でも私たちがやったのは過去に作られた法律を全部チェックしてアナログになっているものをテクノロジーに置き換える、これが一大大仕事だった。しかしやりきりました。これが実際に施行されていくと社会は変わっていきます。具体的な例を申し上げます。例えば橋とかトンネルの点検、川の点検、公園の点検、世の中には点検しなきゃいけないものがいっぱいあります、安全管理のために。しかしその点検は本当に人が行かなければできないものなのでしょうか。人が行ってトントントンと叩いて打音を聞くことしか方法はないのでしょうか。他の方法は、
センサー、カメラ、AI、いくらでもテクノロジーの技術はこの国に存在しています。しかしそれを使っていいと法律に書いてなかった。条例に書いてなかった。皆さんに連絡通知するときにそれでもいいと言ってくれてなかった。それを変えました。常駐しなくていいんだったら、リモートでチェックしていただいていいんです。それを推奨していく。これがデジリンの考え方になります。もう一つ、新たに岸田総理の下で大きく打ち出したデジタル行財政改革。こちらはまだなかなか中身が見えてこないよと、関係者の中でも思い描いている方がいるかもしれません。私の方で少し頭出しをさせていただきます。この国はテクノロジー国家だと。なのになんでデジタル国家じゃないのかと、いろんな国の大臣に私も面会するたびに聞かれた。技術はある。テクノロジーの持っている大きな企業も中小企業もたくさん存在している。デジタル技術カタログであれば、東京の会社に限らず、秋田の会社も、そして中小企業も、どんどん日本で電波をさせる力は持っている。でも、デジタル国家になるのは遅れた。その理由は、一つの数字にあります。1741という数字にあります。1741ある日本の地方自治体。この自治体が、それぞれに技術を活用してきた。それぞれにレガシーが生まれました。だから、隣の市と同じことをやっているのに、システムもフォーマットもマニュアルも違う。1741通りのフォーマット、システムがある国になったんです。もちろん、地方自治も大事、地方創生も進めたい、それぞれの地域が持っている持ち味は生かしたい。でも、システムやフォーマット、同じじゃなくっていけないという理由はありますか？具体的な例で言えば、就労証明書。これも企業の皆さんから何回も要望がありました。保育所を申し込むためには、その人が働いているという証明が必要だ。就労証明書は企業側が出します。でもその証明書のフォーマットが、隣の市とうちの町では違う。企業側にとっては負担になっていた。その証明書のフォーマットを標準化して一つ、これで皆さん全部の自治体同じでいいんじゃないですか、声をかけてきました。これからオンライン申請できるようになっていきます。このように一つ一つそれぞれがレガシーを生み出していたというのが今の日本の形の歴史です。でもガバメントクラウドによってセキュリティレベルの高いものに全部の自治体みんなで乗っかっていこうねというコンセプトが進んでいく。さらにはそのガバクラの上にいろいろなサービスのアプリケーションが乗っかっていきます。例えば AI コールセンター。コロナの時に2回目のワクチンの接種どうしたらいいんだろう、その問い合わせを AI チャットでできる方々はいいです。スマホを使っているデジタルネイティブはいいです。でもお電話で問い合わせをした特に高齢者の方、秋田県にもいっぱいいたし、私の地元神奈川県にもいっぱいいた。質問される内容はほとんど同じだったわけ。でもそれぞれの県で、それぞれの市でコールセンターの人を雇い入れて対応しなければならなかったという現実もある。 AI コールセンター一つ作って、それに全部の自治体が乗っかって、あと詳細はそれぞれ皆さんが答えられるようにする、そういう方法だって、もしくはそちら側人間でなくたってできるのではないか。きめ細やかにやらなければならないところと、それから AI をはじめとしたテクノロジーを使って全部の自治体が一つのサービスを即座に使えるようにする方法もあるのではないでしょうか。今基礎自治体の皆さんは仕様書を作る、調達をする、入札をする、契約をする、決して DX の専門家ではないのにもかかわらず苦しみながら作業されている方たちがもしかしたらこの会場の中にもいるのかもしれない。その苦悩から解放するのがデジタル行財政改革です。そしてデジデン、地方創生
私も担当大臣政務官を務めました。その時には地方創生の推進計画をそれぞれの自治体に作っていただきましたが、これからの地方創生は地方創生×デジタルになります。このデジタル田園の計画を自治体に作っていただくときに、タイプ1、2、3、そして入門編といろいろなコースが用意されています。そしてすでに先進的に行われている自治体の好事例があれば、それをみんなで真似して即座に採用すればいい。最初から苦しみながら計画を練らなくとも、いいものは活用し合うというのが負担軽減のためにも、さまざまなコスト軽減のためにもアイデアとして出されています。だからこそこの秋田県からデジタルの好事例が出てくれば、それを即座に他の自治体が真似することになるでしょう。今このデジデンタイプ1で一番人気のプログラムは書かない窓口です。皆さんも私も今日は自治体関係者もおられると思いますが、役所に行くと申し込み申請書紙に名前と住所と電話番号と生年月日書かなきゃいけない言われますよね。その前に何の紙に何を書いたらいいのかもわからないから総合窓口も行かなきゃいけない。こういう時代がずっと続いてきた。私の住民票が置いてある市役所なんだから私に聞かなくたってそっちで分かってるんじゃないのかなってずっと思ってました。これからはもう書く必要ありません。住民の皆さんが窓口に行って口頭でその日申し込みをしたいことをお伝えになられれば、それでマイナンバーカードをピッとかざせば受付はスムーズに進んでいくという世界を標準にして全部の自治体に採用してもらいたいと願っています。だから1階の窓口の後2階の窓口に行く必要もないし、待つ必要もない。書かない窓口は待たない窓口でもあり、回らない窓口でもあります。でもこれで終わりではありません。その先、これが行かない窓口、行かない役所です。もう役所に行く必要はないんじゃないでしょうか。スマートフォンとマイナンバーカードがあれば役所の手続き完結させることができるはずです。私が私であるという証明をする方法が他にない時代には役所に行ってもらう必要があったかもしれないけれども、オンラインで本人確認ができる最高位のカードを私たちは持っています。マイナンバーカード、そしてここに暗証番号を入れれば私であることを証明して手続きが全て終わる。この世界だからマイナンバーカードが必要なんです。オンライン申請のために、オンラインで私が私であることを証明するために必要なアイテムだからです、現時点で。そしてこのマイナンバーカードのチップ部分を使って高齢者の福祉タクシーのクーポンを入れている自治体もあれば、図書館カードにしている自治体もあれば、いろいろな取り組みが今進んでいます。さらに投票所の入り口で本人確認をするというのに使っているケースもあります。私のおすすめは避難所運営で使うということです。私は防災の担当大臣政務官だった時、熊本地震の政府現地対策本部長を務めました。ここで高齢化が進んでいる集落で何が起きていたかといえば、逃げ遅れたおじいちゃんおばあちゃんがいないか人海戦術で声をかけるということが行われていた。トントントン、田中さん家のおばあちゃんちゃんと逃げてますか、大丈夫ですか、トントントン、高橋さんのおじいちゃんいませんか、いませんね、大丈夫ですね、トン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 と消防団の皆さんや自衛隊の皆さんが一軒一軒回るということが行われていた。でも皆さん熊本地震だけじゃないです。余震の後の本震だったり、本震の後にまた余震だったり、いつまた建物が崩れるかわからないという地震の大きな時間軸の中で救出活動、災害対応しなければならないということを考えたら、お手数だけどマイナンバーカード1個持ってピッと避難所で入り口受付してくれたら、そのおじいちゃんおばあちゃんがちゃんと避難所に受付されて避難されているということが確認できるようになります。受付で着の身着のまま逃げてきた方たちが紙に名前と住所と電話番号、連絡先、ご家族の連絡先、さらには
いつも飲んでるお薬書いてくださいって書けないです。お薬の名前を覚えてる人なんかほとんどいない。これ東日本大震災の時にすでに分かっていたことです。だからマイナ保険証にしておいてもらう、マイナンバーカード1個持ってピッと逃げてもらう。そうすれば仮にお薬持って逃げられなかったとしても、仮にいつもの避難所におじいちゃんおばあちゃんいなくても、その日は娘さんとお買い物行ってて娘さんのお家の近くの避難所に避難したのねと確認することも含めて万が一の時の対応になる。 DX は毎日の生活、平時の生活を便利にするだけではなくて、コロナのようなパンデミックや災害のような有事の時の安心につなげるために使ってほしいから、デジタルはあくまでも道具、ツールです。目的は皆さんの安心や利便性向上だから、課題に向かって答えを出せるように使ってほしいから、こういうアイデアを今まで私たちは出してきました。このデジ電は世界からも注目をされています。私がデジタル大臣会合に出た時にデジ電の話もしました。デジ電は英語ではデジタルガーデンシティって言います。ガーデンシティ、ガーデンシティっていうと一番反応したのはどこの国か、イギリスです。イギリスのデジタル大臣がガーデンシティってイギリスのものじゃないのと、うちの国が発祥なのに日本が言ってるガーデンシティって一体どんなものなのってすっごく関心を持って質問してきてくれました。それってデジタル化が進んでいる都市部に花を植えたり木を植えたりして緑化をするっていう話っていうから全くその逆ですと。都市部のデジタル化をさらに進めて花を植えましょうじゃなくって、中山間地域を含む東京から離れているところでも、そこをすでにある田園都市の心豊かな暮らしを維持しながらデジタルを使いましょうっていう話だから、山の中に住んでいる高齢者が一人暮らし、それでも毎日新鮮な牛乳とその日の新聞と割れないで届く卵が欲しいと思ったら、それを可能にするドローンを飛ばすって話、または自動配送で人手が足りないところでも必要なものが届けられる、お薬が届くって話、それが私たち日本が考えているデジ電の基本的な精神的な考え方なんだっていうことを伝えました。そういうことなのかと。日本は世界から見て高齢化が一番進んでいる国、大変だねとよく言われるけれども、でもだからこそテクノロジーを使ったらどうやって毎日の心豊かな暮らしが継続できるのかというところに私たちはエネルギーを注いでいます。そしてそのことにこれから日本と同じように高齢化が進んでいる国々が注目をしています。だから今日皆さんがいろいろな事例を紹介し合っていただいて進めていただく秋田県初の DX は世界のモデルにもなるんだということを私の立場からお伝えをしました。そして最後に、とはいえデジ庁これからどうなるのかなって思っている方もいると思います。ここから先は親バカの話だと思って聞いていただければいいんですが、まあ荒削りがあるところの子供というのは可愛いものでして、これから皆さんの力で育てていっていただくものだと思っています。アジャイルをキーフレーズにしています。システム用語で柔軟なとか機敏なという意味、一つ完成形があってそれで終わりではありません。デジタル庁は常に進化し続ける、成長し続ける子どもだと思ってください。皆さんからの意見をいただいて、そのフィードバックによって大きく成長していきます。常に動き続けます。だからこそまだまだもっと物足りないなと思うところあると思いますが、皆さんのエネルギーを愛情を注いでやってくれると嬉しいなと思います。デジ電を進めてくださる皆さん、そして応援団の輪を広げていっていただいている皆様、そして DX の現場にいて推進してくださっている方々に心からお礼を申し上げ、デジ庁ともども、デジ電もデジリンもデジタル行財政改革も皆さんのエールを送っていただけるとありがたく思います。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。牧島様ありがとうございました。
牧島様は公務のためご退席されます。講演してくださった牧島かれん様に今一度大きな拍手をお願いいたします。